移動の説明をします。右方向に行きますね。腰の位置を右側にずらしながら右股関節を畳んでいってください。その後右足を浮かせて右つま先の向きを右方向に向けます。こっちからこっちです。でその後左足を踏み出します。よくある間違いいきます。この後この足を一回またちょっと持ち上げて腰の位置をせっかくこっち側に移動した腰の位置をまた逆方向にやって足を浮かせる人がすごく多いです。これ間違いですね。よく膝の高さを見てください。膝の位置がターンしてもう一回落ちていくよ。正しいのはターンしてもう一回落ちていくこと。間違いは膝の高さがここからまたちょっと上がっていきます。腰を見ても分かりやすいですね。腰の位置がここからちょっとこっち行っていきます。これは間違いですから。この動きをやる人ほとんどの場合がこっちの足で普段はこっちから押してるはずです。こっちから行ってたんです。ちょっと足元つける。これは間違いですからね。正しくはもし足の力を使いたいのであればこっちの足でこのターンしてこの後に押すのはいいです。これは怪我が少ないと思います。こっちは膝下ふくらはぎこの辺り怪我しやすいんで気をつけてください。こっちの足でこれはこの力になるんで気をつけてください。これはできるだけやらないようにターンしてこの時に構えを終わる。気をつけることはターンしてこの時に右の腰は後ろ方向に行くはずです。今ある位置よりも後ろ方向にずれます。でずれた分だけ右足は後ろに行くことになると思います。これをこの場所でやってしまわないで。これをやると横方向が行きづらいです。ただ、右斜め前はいけます。こっちはいけます。でも今説明してるのは右方向なんで右方向はこっちに引いた方がいいです。でそれどうやって分けるのかというとボールが右方向に来た時にこっち側サイド自分よりもこっち側に来た時にここで判断します。この足がこのぐらいでいいのかなっていうのとこっちなのかなもしくはボールが深いってなるとこっち行きます。それはここでの判断になります。こっちでの判断こっち側に動いた時の判断になります。で今は右方向なんでこの腰の分後ろに引いてそれから行ってください。これがその場所だと引っかかるので気をつけてください。ちょっと分かりやすく横から撮影しますね。
今このラインにかかとを揃えて立ちます。その状態から腰の位置と足の位置見てくださいね。これ正しい方です。こっち、これちょっと後ろ行きましたよね。少し後ろに行ってこっち、ここに来ると向こうに移動したい時に左足が楽に行きますよ。何の抵抗もないというか邪魔されてないですよ、何も。でもこの位置でこうターンして練習してしまうとこの後通りにくいんですよね。狭くなるというのはやっぱきついんで、この距離を通るよりもちょっと肩幅の距離がある方が股関節楽、よく動くんで、狭いとちょっと出しにくいんですよ。ちょっと開いてる方が出しやすいです。この時にこうターンした時はずーっとこう左手も後ろまで持ってきてくれるとこのターンはだいぶやりやすくなると思います。逆にこう手を離してしまうとなんかやりにくいんですよ。開いた手をターンさせるのって苦しいんです。重たいですよね。物が遠くにいたのをターンさせるのは重たいですからね。こっからこっち、それからの移動です。1、2、3、1、2、3、タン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 、このリズムがいいですね。ここはあんまりゆっくり練習しないようにね。ゆっくり練習するとまたこういって上がっての間違いになってくるんで、ここはもう落ちながら行くような感じがいいですよね。でも最初は分かりやすくするためにちょっと動きを区切って練習する方がいいと思います。1、2、3といってもこのぐらいですけど、1、2、3、実際はここからこのぐらいの、猫背の人は多分もうターンができないと思います。ターンした瞬間に左足に行くと思います。これが曲がらないんですよ。この姿勢だと僕はターンできないんで、こっち側に行って動かそうとすると思います。こっちの姿勢からスタートしてください。ラケットの持ち方はこっち下がいいですから、こうやらないように、こうやらないように、こっちですからターン以上。